はい、宝農園です。お久しぶりです。今日は2019年の9月の22日、今は午前の10時ちょっと過ぎぐらいですかね。台風17号の爪痕はこんな感じです。これはオクラです。こういう風にもう結構壊滅的に出ますね。結構風が強かったですね。思った以上にこんな感じで、結構回復するのにどのぐらいかかりますかね。まあ仕方がないですけど、今日は今から消毒と液肥をまいて1日でも早く復活できるようにちょっとしてみたいと思います。バナナのなぎ倒されてやってます。すごいですね。サトウキビも結構倒れてるんですけど、わかりますかね。こんな感じです。結構な被害ですね。前のあれは何号かなの時に、あれは14号ですかね、15号ですかね、やられて全部花が落ちて、ようやく回復してきたかなと思った矢先にこの17号、まだ9月の20日過ぎなので、17号、まああと10個ほど台風できると考えても、もしかしたらあと1個か2個は来るかな。まあ天災は仕方がないので、また切り戻しして早く収穫できるようにちょっと頑張らないといけないですね。まあいろんな農家さん大変だと思いますけど、後片付けやらなんやら、まあ少しずつ頑張っていきましょう。それではまた後からね。